はい、おはよう。お散歩行こうか。お散歩行こうか。はいはい、おはよう。お散歩行こう。お散歩行こう、お散歩。いつもの、お散歩の道行くの。あ、わかったわかった、行こう行こう。よいしょ。よいしょ。よいしょ。おいで、待て。お座りよ。待て。待て。待て待てフライング待て食べちゃったお前。待てお前食べたお前食べた。待てよし。あれなんか同じような映像がこの間もあったぞ、これ家で。鍵忘れた、K の。佐賀県の仕事が終わって、気が緩まないようにしないとね。今日は7月の1日やから、他の劇団さんはみんな初日公演ですね、今日はね。みんな頑張ってくださいね。僕はちょっと体を休めます。うわ、昨日スマホ充電する忘れてた。僕はそこまでね、スマホに依存するタイプではないので、別になかったらなかったでいいやってタイプです。今日もね、朝の5時ぐらいに目が覚めて、腰が痛くってまた。で、ちょっと腰のストレッチ体操をやって、そのまま1時間ぐらい寝れなくなって、あ、もう、このまま、久しぶりにトレーニングしようかなと思っただけで、そのまま、また眠ってしまいました。甘い。そこが甘いね。そこを振り絞って、トレーニングをする人間が、成功者なのよ。今度から絶対朝起きて目が覚めたらトレーニングしよう。もう一度あの時のバディを取り戻すために。久しぶりの、マクドナルド朝ごはん。だいたい朝マックのメニューって決まってるやん。だいたい決まってるんやけど、でもね、スパイシーチキンマックナゲットっていうのがすごい気になってて、あれは今日ちょっと朝から辛くて胃がびっくりするかもしれへんけど、ちょっと食べてみたい。4人分やからね。そう。二つともサイドがサラダ。アイスコーヒーと、ソーセージエッグマフィンのセットが一つ。2460円です。はい。このままでお願いします。はい。スパイシーチキンマックナゲットというの忘れた。普通のナゲットにしてしまった。はい。ポイントカードはよろしいですか？楽天ポイントあったか。はい。楽天カードもお持ちしたらどちらかつけます。はい。楽天ポイント。はい。ありがとうございます。はい、ポイント大好き庶民派近江飛龍淳二さんの新しい YouTube が上がってる、グレンの弓矢。かっこいいな、やっぱり淳二。まあ淳二って淳二ってドラマーなんやけどね、ルナシーの深夜さんとは指定関係にあるんやけど、見せるね。叩きながら。叩き方を見せるね。かっこいいね。ソウル、トールさん、深夜さん、ジュンジさんっていう指定関係らしいんやけどね。たまにね、すべての店舗ではないと思うんやけど、テイクアウトで持って帰ったらさ、ソースが入ってなかったり、ポテトが1個入ってなかったり、それに当たる率、半端なく高いね。はい、わかりました。はい。僕ちゃんポンです。どうぞよろしくお願いします。ポンです。可愛く見えるけども二十歳過ぎてます。二十歳それ人間での年の考え方やないか。三歳ぐらいです。よろしくお願いします。もう待っといて。
もまんといて、もっともんで、もまんといて、もっと持っていたい。ああ、いい天気になったわ。さっきも真っ黒な雲が押し寄せてたんやけど、いい天気になったわ。これからね、家族で頭の毛を切りに行きます。はあ、本当に長い間、美容室も行ってないから、いつから行ってないかな ?3 月から行ってないんちゃうかな。さ、どんな感じにしよっかな。多分今日はね、うちの長男が劇的に変わる予定ですよ。おはようございます。ご無沙汰です。天然パン先っちょがすごい真っ黒いんですよ。その日の天候でやっぱりすごい変わる。乾燥してるからとかね、あるんでしょうかね。そこしかないですからね、うん、これの大きく違うところ。東京は分かるんですよね。そのオッケーです。配信の時はやばいけど。そうですよね。普通に山由紀さん。誰やったっけ？富永愛やったっけ？はい、テレビで毎日やってるって言ってるの。あ、はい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 。俺いろんなとこ正直やからすぐ出てしまう。あれ？うん、正直でしたね。めっちゃ効果で、え？みたいな。中身でもないやつおるよ。よいしょっと。こんな感じしてみました。ちょっと染めて、ちょっとカットして。急に大人になった。後ろがね、うん、ちょっとすっきり、はい、前長めですけど。いいよ。ちょっと赤も強めに、うん、夕方だけちょっとツイスト当ててます、うん、あんまり気づかってるとね。こっち見て、ちょっとハードな、うん、逆見て、強めなんです。こっち見て、セットラックです。セットラックやわ。お父さんもやろうかな。いいな思ったよ。俺もやろうかな。今日のお昼ご飯は外食です。さぬきうどん、かぬか製麺、エビがあるな。エビとイカ、え、豆苗のかき揚げ。すいません、これ豆苗のかき揚げっていけます？お願いします。はい、ネバネバうどんの冷たいやつ。いただきます。改めてお昼ご飯は、もうネバネバいっぱいですね。メカブ、トロロ、なめたけ、オクラ、あとはもうこれみんなで分け分けするんですけど、天ぷらいっぱい。下唇切れた。大丈夫。いや、渋いしようと思って大きく口開けたら下唇切れた。豆苗のかき揚げ美味しそうでしょ。塩でも美味しいじゃん。塩美味しいやろな、これな。塩正解。